ここに4種類の道具を用意してみました。この道具っていうのはですね、ディバイダーって言います。ディバイダーっていうのはどういうものなのか。簡単に言えば、川に線を入れる、毛書きを入れるとも言います。川に線を入れることで目印をつける道具となっております。軽く引いてみます。こういう感じで、端から例えば手縫いをする人だったら、ひしめ打ち、そういうものを穴を開ける目印として線を入れていきます。ミシンを使う人だったら、この線に沿って定規を当てて線の上を縫っていくという目印の役割をしております。そういう道具でございます。で、今回が4種類ディバイダーというものを用意したのですが、この4種類、おのおのに個性というものがございまして、それをちょっと紹介していけたらなと思って動画を撮ってみました。目印をつけるという意味では、このディバイダーとは別に、こういうステッチンググルーパーという道具がございますね。役割といたしましては、印をつけるという面では同じなのですが、これとの違い。これは、このように。こうですね。ぐるっと。川本体に印をつけるというのは同じなのですが、こっちの道具の場合は、溝をつけて、溝の上を、例えば、ひしめ打ちで穴を開けて、その上を手縫いで縫っていくことで、溝を入れた部分に、この糸を落とし込むことで、糸への耐久性、落とし込めば、糸が川の内部に沈み込む形となって縫えますので、糸への摩耗というものが軽減される、そういった作品に多く使われておりますね。印をつけるという面では同じなのですが、使用の用途によって似て非なる道具となっておりますね。こういう道具もありますね。ガイドの位置が違いますね。本体から直接出てるガイド、ここをガイドにして溝を入れていきますね。本体から出てる棒の部分をガイドにして溝を入れていきます。もう一方は、本体からこっちに出てる L 型のガイドをつけて、本体から直接出てる部分、その部分で溝を掘っていきますね。ここの糸があるところを溝を入れたい、そういう場合はこっちでやった方が溝が入れやすい。もう一つ、こっちだと今度はこの棒部分が邪魔をして、こういう立体形状のものだと当たってしまうんですね。これを取ることで、定規に当てて線を引ける。そういう使い方ができるようになってるんですね。こっちの場合だと、定規に当てて線を引こうとすると、今度はここが当たってしまうので、作る作品によってどちらか使い分けて使っておりますね。それでは、この4つのディバイダー、特徴を説明したいと思います。まず最初に使った、これの特徴がというのは、第一に回すことで、この幅が決められる。そして、ここを持って、コンパスのように使うことができるんですね。そういう特徴がございます。そして、こっち、ステンレス製のディバイダーですね。ここのネジを緩めることで、幅を広げていく。こういう感じですね。使い方全く同じですね。そして今度は同じような形をしたこちら、線を引く、これが一番使いやすいですね。そしてこれ、メモリがついております。これが0から20ミリまで開きます。そして0から今5の位置なので、引いていきますと、こう5ミリの間隔で引けるようになってるんですね。意外と正確に幅を引けるという。しかも先が細いので、今どこの位置を引いているのかというのがすごい分かりやすい。これも意外と使いやすいですね。まあ、強いて言えば小さすぎる、手のひらより小さすぎてしまって引きづらいっていう感覚はわずかにありますね。
正確にはこのピッチ通りで引くことはできるんですが、どうしてもこのサイズの小ささ結構好きなんですけど、これはあまり使ってないですね。一番これが使いやすい、それがまあこれですね。いろいろなディバイダーを使い分けて制作しておりますね。まあそういう感じでディバイダー結構この形使いやすいですね。105ミリぐらいですね。値段が安い割に使いやすい。これとこれ、余裕があったらこれ。あとは使いやすいように自分で先を細くするなりして加工をして使うんがいいですね。質感はやっぱこれが断トツ綺麗。飾っときたいタイプのディバイダー。まあそういうことでこの辺かな。それではまた。